2023年11月8日、岐阜県の飛騨高山の観光を終え、同県郡上市に向けて車を走らせる。今晩の車中泊場所は明日の目的地の近くにある道の駅名宝。タイヤのついたカプセルホテルと呼んでいる愛車のサンバーは、ソロで旅をする分には十分快適な空間を提供してくれる。途中、この時期の紅葉で有名なせせらぎ街道を走るが、夕方を過ぎた暗い時間帯だったため、それを楽しむことは残念ながらできなかった。スーパーで買ったビールと本日の車中食を車内の冷蔵庫に押し込み、道の駅名宝に着いたのは夕方19時を少し回った頃だった。普通車120台が止められる駐車場の比較的トイレに近い場所にサンバーを止めた。しんと静まり返った道の駅には、中村の他に1台の車が止まっているのみだった。19時を回っていたので、道の駅の物産館は閉まっていたが、岐阜県を代表する加工肉ブランドメインホーハムの直売所もあり、ハムやソーセージのほか飛騨牛も買える。標高600メートル、山の中腹にあり、鶴住の里公園が隣接する道の駅。車内での顧問タイムのための準備を急ぐ。とはいえ、煩わしい準備が苦手な中村のサンバーは全席を倒してベッドを拡張し、カーテンを閉めたらおしまいとなるよう DIY してる。カーテンは難燃性1級のもので、トラックに使うものらしいが、サンバーの半周を囲うのにちょうどいいサイズだった。ベッド展開も不要なよう、ベンチベッドとして常設なのはこの DIY では一番のお気に入りポイントかもしれない。USB ファンを回せば全ての準備が整う。あとはゆっくりとした時間を過ごすのみだ。旅の途中、今晩の目的地について最初に飲むビールほど格別なものはないと思っている。遠くから太鼓を練習する音が聞こえてきた。心地いいと思った。ここ郡上市名宝には、鶴住太鼓保存会という郷土の名馬鶴住の名にちなんだ検証活動があるということを後から知った。1987年に創作結成され、全国規模で交流活動を行っているらしい。鶴住は
平安時代末期の源平合戦で活躍した梶原景末の愛馬。30%引きの寿司。あ、いくらこぼれてる。鶴墨はここ岐阜県郡上市明豊町の菅生の地で生まれたと伝わる。その名の通り漆黒の毛並みが美しく、気高い勇猛な性格であったと伝えられている。この道の駅明豊にも鶴墨の像や資料館がある。高山からこの道の駅明豊にやってきた。一旦道の駅を通り越し15分ほど走ったところにフードスーパーバローがある。パックのお寿司にイクラは必須だと思っている。イクラの入っていないお寿司はよほどのことがあってもなくても買わない。つまりイクラが好きだということだ。これにカニが入っていれば完璧だ。フードをかぶると鬱陶しいし、フードをしないと寒いという少しばかりのジレンマもちょっとおかしい。
パイスボックスに入る適当な空き瓶にインスタントコーヒーやミルクが入っている。木製のスパイスボックスはそもそもスパイスボックスではなく万華鏡入れなのだが、兵庫県の道の駅あゆの里矢田川で知り合った万華鏡職人のわがままやっちゃんによる手作り品。高価すぎる万華鏡は持っていないが、万華鏡入れは実は2つも持っている。やっちゃんとしてはそれがまさかスパイスボックスになっているとは思ってもいなかっただろう。一日の始まりはインスタントコーヒーから始まる。
郡上八幡に向けて車を走らせた。長良川上流の山間部に位置し、郡上踊り、清流、名水、伝統工芸などさまざまな魅力を備えた町。江戸時代には遠藤氏の治世下で城下町として発展し、現在も当時の町並みが残っている。歴史的な町並みは国の重要伝統的建造物群保存地区に指定され、国内はもとより海外からの観光客も多く訪れる。道の駅名峰から郡上八幡までの道のりは国道472号を経由して約 13.2 キロ16分だ。道のりは山の中腹を走るせせらぎ街道。途中吉田川の清流や明宝牛の放牧地などを見ることができる。最後までご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。感想などコメントもいただけると励みになります。